どうぞ。日本に残るメリットが何かなってことをお聞きしたくて、アメリカに留学をしてきて初年給が2000万3000万を超えてくるような人たちが周りにいる中で、非経済的な意味でその日本に残ってほしいみたいな、日本に残る価値みたいなものが何かあれば教えていただきたいです。ご飯美味しいよねこれね結構大事で、ヘルシーで美味しいものを食べれるって結構いいのと、あと犯罪が少ないってことです。これは見えない価値です。常に身辺気をつけて歩かなきゃいけないみたいな、気にしなくていいっていうのが日本の良さですよね。介護保険制度があるってことはね、どの地域のどの病院でも行ったら見てくれますよ。診療拒否されることなんてはないので、医療にですね気軽にアクセスできるっていうのは、これは実は日本の非常に強みだと思いますね。